皆さんこんにちは。そしてチベットディスウィークへようこそ。こちらはチベットテレビのデンジン・ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。チベットの著名な学者で不当に投獄されているゴシラビアス氏が拘束下での暴行などにより深刻な健康状態にあることが明らかになりました。談合最新ニュースです。中国当局による携帯電話検査が行われ、チベット人逮捕者が続出しています。CTA は日本の国会では中国の重大な人権侵害に対する非難決議の可決に尽力したことを受け、日本チベット国会議員連盟へ謝意を表しました。チベット亡命議会の憲法ソナムテンペル議長は失禁中を訪れ、宣言されたドルトチェ・リンポチェに最後に祈りを捧げました。ドイツの超党派チベット議員連盟は第20期章の総会を開催しました。オーストラリア国会議員連盟チベット友好グループの共同議長らがアメリカ合衆国のオズラゼや米国チベット問題特殊調整官の就任を祝福して協力を呼びかけました。チベット事務局ワシントン DC のナムギャルチョイドゥ代表とダシドゥンル事務局長はアメリカ合衆国の国際宗教の自由大使であるラシャート・フセン氏とスタッフのアレックス・ホーゲ氏と会見しました。第4なき国家民族機構のラフ・バンチ事務局長がチベット事務所ブラッセルを訪問して分族代表らと会談しました。ダライラマ法王13世のチベット独立宣言記念日にジャネーブのスイスチベットコミュニティは国連人権理事会事務局前で座り込みの抗議活動を行いました。モンゴルチベット文化センター所長らがチベット事務所台北を訪問しました。チベット事務局キャンベラのカルマシンゲ代表はシドニーのチベット言語文化学校を訪問しました。チベットの著名な学者の一人で10年の実刑判決を受けているゴシラビアツ氏は2022年10月に逮捕されて以来、中国警察の拘束下で殴打や虐待を受けた結果、深刻な健康状態にあることが明らかになりました。刑務所での食事や医療など再限定の必需品の欠如に加えて殴打されたことにより、ゴシラビアツ氏の健康状態はさらに悪化しています。彼は1998年の中毒症に慢性肺疾患にかかったと思われ、そのためにも苦しんでいると伝えられています。2022年10月26日にゴシラビアツ氏は治療のために生徒にいたところを中国当局に逮捕されて、現在チベット自治区の中州刑務所に収容されています。最近の報道によりますと、1月にチベットの談合で3人のチベット人巡礼者が逮捕されたそうです。ノルトという女性が1名、アサンとドタという男性が2名です。この3人はチベット自治区のチャムド市ドルギャプ村の住民で、最近ドルギャプ総院の高さおよそ9メートルの弥勒菩薩像が取り壊された時の写真やビデオを持っていることが分かり、逮捕されたのそうです。彼らは現在チャムド警察庁に拘留されています。情報筋は今年1月初めに談合総員の総領であるダシードルチ氏が逮捕されたことも確認しました。彼は最近の談合の騒動に関する情報をチベット国外に送ったことで告発されました。2月14日月曜日、CTA のペンバツリン主席大臣は日本チベット国会議員連盟に送った書簡では、中国の重大な人権侵害を非難する決議の可決に尽力したことへの
謝意を表明しました。また、2月11日金曜日には、情報国際関係省のノルゼンドルマ大臣と亡命チベット議会副議長のドルマスリン氏も日本のチベット支援団体が開催したオンラインミーティングに参加して日本の国会での決議に感謝の意を表しました。同日、中央チベット政権内閣は日本の総領の団体であるスーパーサンガがチベットの韓団子で起こった一連の破壊活動に関する遺憾の意と残忍な中国の政権下で苦しむチベット人への連帯を表明したことに対して感謝の意を表明しました。1月25日、チベット亡命議会の憲法ソナムテンペル議長はシキム州を訪れ、宣言されたドルドルチェ・リンポチェに最後の祈りを捧げて、仏弟子や神社らに敬意と哀悼の意を表しました。テンペル議長はシキム州の政府関係者、地方チベット議会議長、教職担当官、そして NGO のメンバーらから歓待されました。シキム訪問中、議長は南ゲルチベット学研究所も訪れて、古い神々の像、短歌、チベット大蔵経、ガンギュルデンギュル、そして他の仏典の加護を求めました。ドイツの超党派チベット議員連盟は2月10日木曜日に第20期省の総会を催しました。ミハエル・ブランド議員が議長に、ドイツの国会議員であるマリア・カライン・シュルミック議員、ピータール・ハイド議員、そしてナジャ・スタマ議員が同グループの共同議長に選出されました。ブランド議長はチベット問題の進展のための継続的な努力を再確認して、ドイツ国会ではチベットとチベット人のための明確な政治的イニシエチブを設定することを宣言しました。オーストラリア国会議員連盟チベット友好グループの共同議長であるオーレン・エンシュ氏とスーマン・テンプルマン氏は2月10日木曜日、アメリカ合衆国のウズラゼヤ国務次官に書簡を送り、米国チベット問題特殊調整官に任命されたことを祝福しました。共同議長らは中国とチベットの問題を解決するために意を同じくするパートナーとして共に取り組み協力していくことをゼヤ氏に呼びかけました。2月15日火曜日、チベット事務局ワシントン DC のナムギャルシュルプ代表とダシドゥルプ事務局長はアメリカ合衆国の国際宗教の自由大使であるラシュ・フセイン氏とスタッフのアレックス・ホーゲイ氏と会見しました。シュルプ代表はフセイン大使にチベット問題を解決するための中道政策に対する支持への確固たるコミットメントやチベット国内の状況悪化について解説しました。一方ではフセイン大使はチベット国内の信仰の自由を引き続き支援することやチベット事務所と緊密に協力していくこと、そして近いうちにダライ・ラマ法皇に面会したいことなどを明言しました。また2月10日木曜日、お二人とインターナショナルキャンペーンフォーチベットの代表とスタッフらはアメリカ合衆国の上院外交委員会の高官らとオンラインミーティングを行いました。チュルプ代表は中国社会とチベット社会の間の相互理解を深めるために中国の若い学生たちに働きかけることの重要性を強調しました。そしてアメリカ合衆国国会議で可決されたチベット政策支援法の一挙として上院外交委員会からフィードバックとサポートを獲得するための具体的な問題にも焦点が当てられました。2月14日月曜日、チベット事務所ブラッセルではダシビンゾ代表と隣人玄関 EU アドボカシー担当官は代表なき国家民族機構 UNPO のラフ・バンチャ事務局長と会談しました。ダシビンゾ代表は今年後半にダライ・ラマ法皇の継承と中道のアプローチに関するイベントを同団体が開催することを希望すると表明しました。
また EU アドボカシー担当官の陸人玄関氏は2月10日に行われた UNPO 議長国のオンライン会議に参加しました。この会議では UNPO の進捗、状況、課題、そして活動に関する議論されました。2月12日日曜日、ダライラマ保護13世がチベットの独立を宣言した歴史的な日を記念して、ジャネーブのスイスチベットコミュニティは国連人権理事会事務所前で座り込みの抗議活動を催しました。コミュニティのメンバーはチベットの国旗やチベットの厳しい状況を描いた横断幕を広げ、チベットの歴史的な事実と中国の支配下にあるチベット人の現状を訴え、北京のプロパガンダに対抗するために国際社会が協調して協力するよう呼びかけました。2月11日金曜日、モンゴルチベット文化センター所長と元所長およびスタッフらがチベット事務所台北を表敬訪問しました。バワケルサンギャンゼン代表は所長らを歓待して文化部の管轄下に文化センターを設立した後の両者の関係改善について説明しました。またチベット事務所台湾の出版社であるカンジョンパブリケーションは2月9日から14日までの台湾独立出版社協会が主催する市民ブックシェ2022に参加しました。チベット事務局キャンベラのカルマ審議代表は先週の土曜日にシドニーのチベット言語文化学校を訪問しました。カルマ代表は学生たちと交流しながらチベットの言語と文化の保存が重要な責務であることを強調して、伝統的な知識と現代的な知識を統合することの大切さを説きました。またオーストラリア最大のチベット支援団体の一つであるオーストラリアチベット評議会主催の会合に出席して支援活動などに関する戦略的な計画について議論しました。皆さん、これで今週のニュースは以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。